皆さん、こんにちは。この動画は前の過去形の動画の続きです。ここは過去形の時制 it の例を見てみましょう。動詞原形はパリです。意味は読むです。動詞原形はパリで、時制を表す部分は it で、その後は png が来ます。これが形です。それで、私が読みましたと言いたい場合は、nan paditin です。nan paditin。この形わかりますよね。パリ足す it 足す en です。パリテンです。時制の部分は it だからパリテンになりました。私たちが読みましたの場合は、nang paditom。nang paditom。paditom です。あなたが読みました。単数も複数も同じです。ninga paditing。ninga paditing です。パリ足す it 足す ing でできています。パリティングです。彼が読みましたは our paditar です。our paditar。彼女が読みました。அவங்க படித்தாங்க。அவங்க படித்தாங்கです。子供が読みましたの場合は、குழந்தை படித்தது。குழந்தை படித்தது。padi足す it 足す ad படித்ததுです。もう一つ例を見てみましょう。par という動詞です。意味は見る。動詞原形はpar です。私が見た。nan parten。nan parten。私たちが見た。nang partom。nang partom。あなたが見た。ning parting。ning parting。彼が見た。our partar。our partar。彼女が見た。அவங்க பார்த்தாங்க。அவங்க பார்த்தாங்க。猫が見た。பூனை பார்த்தது。பூனை பார்த்தது。par it ad partadu です。この形、わかりましたか？質問があったらコメント欄に書いてください。見てくれてありがとうございました。